衆議院総選挙、佐賀1区自民党公認候補の岩田和親でございます。まずは新型コロナへの対応、岸田総理が示しましたように、次の波に備えてしっかりとした医療体制、これを今の時期に整備をしていこうと、新型コロナで、また佐賀の場合は加えて災害もあります。このような状況の中で苦しんでおられる皆さんをしっかりと支えて、こういった辛い時だからこそしっかりと寄り添っていかなければ何が政治でしょうか。この選挙が明けましたら必ず次なる給付金をはじめとした経済対策をしっかりと岸田政権の下で打ち出してまいります。そしてこの新型コロナの対応と同時に、私たちは次の日本の姿、次のふるさと佐賀の姿、そういった未来の希望をしっかりと示していきたい。このふるさとを支えていく一番基盤には、第一次産業、農林水産業があります。米を中心とした麦や大豆、この水田の農業をしっかりと支えていかなければなりません。中山間地の営みを守っていきたいんです。まもなく有明海の海苔の漁業を始まります。ぜひに有明海のこの環境を守って、佐賀の産業、海苔の産業を次の時代につないでいきたい。若い方が就職するにしても、ふるさとが好きだから、佐賀が好きだから佐賀に残りたい、だけど仕事がなかなか見つからない、こういった声を聞きます。佐賀の経済をぜひとも私は支えさせていただきたいんです。ふるさと佐賀を元気にしていく。もう一点、今この国の状況はただ国を守るとかそういったことを気にせずに守れるような、そんな生優しい状況ではなくなってしまいました。自分たちの国が今後ともしっかりと発展していくための基盤、安全保障、これを皆さんと一緒に考えて、そして強化をしていかなければならない。具体的な取り組みの一つが、陸上自衛隊オスプレイの佐賀空港配備の問題であります。地元の皆さんがこの問題で心配に思っている、ご不安に思っている、これをしっかりと受け止める責任があります。どうぞ皆さん、この声をぜひ私にぶつけていただきたい。いよいよ今日から12日間戦いが始まりました。本当に厳しい厳しい戦いであります。相手候補は野党統一候補として私に挑んでまいります。本当に厳しい大変な戦いなわけであります。こういった中でなんとか踏ん張って戦いを挑むことができるのは、こうやってお集まりの皆さんの力があるからなんです。苦しい苦しい大変な戦いですが、もちろん全力を挑んで戦いに臨んでまいります。この選挙で私は結果が出せなければ、もう政治の一線から身を引かなければならないだろう、こういった決意で戦いに臨んでまいります。どうか皆さん、勝たせてください、支えてください。全力で佐賀のために、ふるさと佐賀のために頑張ってまいります。どうぞ皆さん、この選挙戦最後の最後まで勝利を目指して力をいただきますように心からお願いを申し上げまして、本日出陣にあたっての決意の言葉とさせていただきます。勝つぞ。皆さん、お呼びかけのほどお願いいたします。豊かな佐賀を支持後ではありませんか。お力はどうかよろしくお願いいたします。ありがとうございました。ありがとうございます。それでは行ってまいります。